こんにちは。半次郎についてよくある質問という動画のサムネイルを見てこの動画を撮っております。小野田さんが気づいてくれたら面白いんですけどもね。まあ半次郎って何なのか私知らないんですけども、多分 FX の半自動ツールのことなんじゃないかなっていうふうに推測します。違うかもしれませんけどもね。なんせサムネイルしか見てないのと、もう完全に投資の世界に入ってて、でこういったね、半次郎って多分ツールだと思うんですけども、そういったものをなんか売ったりとか紹介したりっていうところにいないんですよね。まあ、ですんでこういう案件は私に来るわけもなく、なんか久しぶりに YouTube のいろいろと見てみたら、小野田さんが動画上げてるんで、おー半次郎かみたいな感じで想像の幅をこう広げてみたところ、この動画を作ることになったかなっていうところです。小野田さん未だになんか若いっすね。なんかね、いやもう50っすか。小野田さん50歳でしょ。もう年齢ちょっと忘れましたけども、忘れたくて忘れましたけども、いつの間にか小野里さんの年齢に私になりましたよ。48歳。いつの年齢やって話ですけども、まあ、追っかけるようにね、私も年を取るんですけども、小野里さんは私が年を取った分同じように年を取るんで、永遠に追いつけないかなと思います。まあでもね、小野里さんの人気にはなんとか追いつきたいなと思いながら、またね新橋で飲んでるわけなんですけどもいつもすいません。ホープ券でもごちそうになりました。ありがとうございます。特にね半次郎とかなんかについて、まあ、言うことはないんですけども、今回ね小野里さんに向けて動画を撮ることによって、そして小野里さん、小野里さんと小野里はじめさんと連呼することによって、 YouTube のこの仕組みがですね、小野里さんとのこのなんですかね、エッジランクをさらに上げていって、小野里さんが YouTube を開いた時にこの動画にたどり着くと面白いなと思いながらね、なんかお遊びで動画撮ってますけど、どうですかね。まあ、小野里さんね、なんかね、あれっすね、またお泊まり会したいですね、こうやってね。だからやっぱりね、小野里さんがいまだにね、いまだにって言ったら変な言い方ですけども、今でもこうやって YouTube を上げてるのがすごくいいなと思います。なんかそのウォートークンみたいな動画をね、一生懸命撮ってる時に、あの花龍馬みたいなのがね、ウォートークンの動画を撮って、なんかこう、並んでたわけですよ。予測検索に。いやなんかいいなと思いましたね、その時もね。でまあ、今はなんですかね、カジノビジネスね、レイナインっていうのありましたけども、あれどうなっちゃったのかよく分かんないけど、まあ細かいことは気にせずにって感じですね。まあ他にもね、いろいろと小野田さんから聞いた話はあったんですけども、やっぱ当たるもん八景ですね、やっぱね。まあおかげさまで私もなんとか生き延びてるんで、特にそこに関しては言うことないんですけども、まあ、たまにはね、また動画のやり取りでもできればなと思います。前回はね、以前はね、広島にお越しになった際に、私ちょっと広島会場には申し訳ない、行けなかったんですけども、広島から私とね、大和くんに動画を広さんと一緒に送っていただきまして、本当ありがとうございました。まあ、その前もね、私見てるんですけども、まあ、久保哲郎を紹介する動画とか撮ってましたよね。久保哲郎は、なんかね、いまだにポイントサイトとかを喜んでやってるみたいな。そうなんですよ。だってポイントサイトモッピーとかやったら、だって何千ポイントとか何万ポイント入るわけじゃないですか。いやこれをやらずしてね、どんな難しいことをしようとしてるんだっていうふうに私は言いたいんですよ。こんな簡単な方法をやらずに、いやこのモッピーみたいな簡単な方法で5万とか10万作ればいいわけですよ。でそれからですよ、次の話はどうやって大きく稼いでいくか、1億円狙っていくのか、月収100万狙っていくのかっていうのはその後ですよね。だからモッピーを使い込んで使い倒していけば、まあ、まず例えば私はモッピーをね、去年の10月に登録して11月12月の2ヶ月目いっぱいやったんですよ。いただいた入金金額が10万円を超えまして、その後また5万円入ってきたんで、トータルで15万ポイントサイトでゲットしたんですよね。で1年回って今度はね、不動産のなんか投資の面談、ズーム面談をねやろうかと思います。あれ1件3万とか4万とかが10件ぐらい並んでるんで、あれで50万ぐらいいったろうかなと思うんですよ。でそこで引っかかるのは私の年収なんですけども、私はまあ法人で決済してるんで、私の個人の手取りってむちゃくちゃ低いんですよね。それこそ200万とかなんですよ。ね、だから私個人の所得ではちょっとね面談が受けれないんで、ただ今年はリップルを大量決済しましたんで、ものすごく所得が大きくなるんでね、税金もしっかり払うと思いますし、そうなると年収がまあね500万ライン600万ラインは楽に超えるんで、不動産の面談とか全部できるかなと思いますんでね、これはちょっと年が明けてから不動産面談もしあればね、ドラーッとやってやろうかなと思いますよね。で目標金額50万から100万を荒稼ぎみたいなね、そんなことしようかと思います。
まあいい物件があったら買わないでもないんですけども、どうですかね、首都直下型地震が待ってますからね。まあそんなこと言わずに東京の不動産も見てやってくださいっていう話だと思いますけども、小野田さん、あのこの暑い夏にね、またあのお元気でお過ごしのようでよかったですよ。それじゃあまた、なんか取り留めない話になりましたけど、また会いましょう。